と表面。おはようございます。おはようございます。今日は、まあ、外壁が途端なんですけど、はい、あの高圧洗浄からしてきますよって動画なんですけど、はい、なんかこの間、はい、あれやったじゃないですか。棚作って、はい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 、ちょっと社長に売りつけようみたいな。はい、結局社長買ってくれたっすけど、はい、なんかちょっとパンチが効いてないみたいなこと言ってて、なんかもっとやるんだったら切れさせるぐらいまでやってみろって言っとったじゃないですか。言ってましたね。ちょっと今日洗浄なんで、はい、社長水ベタベタにしちゃおうかなと思って。やりますか。やりましょう。やって怖っ。じゃあ本当に怒ったらちょっと本当にお願いしますよ。あ、僕本当に怒ったらそうですね、はい、ちょっとこれあの早くみたいなドッキリですって。ドッキリです、ドッキリです。そうそう、もう本当にお願いしますね。そうですね、はい、ちょっとね頑張ってやりましょう。はい、頑張ります。はい、よろしくお願いします。お願いします。あ、社長来ました。社長来ました。お疲れ。あ、お疲れ様です。どうした？カメラ回しとくじゃん。ね、ちょっとなんかここの雰囲気良かったんで。そう。はい。ちょっとたまには暑いですね。いつ？お疲れです。で、何？あの、まあどうする？とりあえず、とりあえず。上から洗浄もかけていくんで、うん、でもう段取りできてるんで、で細かあ結構ね細かい説明しとくか。じゃあはい、いやなんか回ってるもんね、なんか変な感じだわ。いやそうですね、ドキュメントみたいな感じ。ちょっと最初から回してんのもあんまないですもんね。ないね。はい。じゃあ何ドッキリ。ドッキリじゃないです、ドッキリじゃないです。なんでなんでカメラなんかあったかゼロ。そうそう、やけど分かりやすい。なんかさっき段取りでしょ。さっき段取りでしょ。あ、そうやって洗浄はあれなんですね、準備するんですね。そう、エンジンかけます。はい。ああ、ここから行く？はい。エンジンかけるとこから行く。いや、どうしよう。あ、じゃあここで入り取ろうよ。あ、そうですね。お疲れ様です。お疲れ様です。久々コラボですね。そうですね。コラボつけてる。コラボどうしよう。今日は、はい、もう喋れるよね。喋ってるよ。はい。今日はあの高圧洗浄やってきます。はい。はい。なんかコメントに入ったのね。そうですね、高圧洗浄なんか結構見たいなみたいな。特に、まあ、洗浄の難しい部分が強すぎてもいいか弱すぎてもいいか。そうですね、まあ、普通の戸建てはねなかなかいいと思うんですけど。でまずははいエンジンかけから。エンジンかけです。すごい大掛かりですね。いやこれもであの防音タイプ。えそうですね、結構高いよこれ。で普通の一般の人がのケリヒャーって持ってるじゃん。はいはいはい。そんなやつならこれいくらする？500万先ほどちょっとします。ケリヒャーと違うのはエンジンなんで。はい、なので強いですね。ケリヒャーと電気なんで。あ、そうかそうかそうか、はい、なるほどなるほど。エンジンエンジン、はい、はい、ガソリンで動いてます。はい、ここは全然違うよね。はい、手かけます。うん、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっと待って、体勢やばいよ俺。すごいことになってます。はい、じゃあはい、これちょっと解説が、これがそうです、これもうちょっと劣化が激しくてモルタル壁なんですけど、もう砂がこうやって出ちゃってる。うわ、本当だ。これにあのこれぐらいの圧があるんで、うん、あ、取れました。ちょっとこっちこっち来る。あ、ちょっとこっち開いてるか。はい、当てていこうか。はい、大丈夫。おおこれ手の上に見てよ。あーすごい。勢いが。それはそうだ。すごい。でも結構圧かかる。へえ。まあもちろん弱くなるでしょ。そうですね。でそのこれ今ぐらいの圧でこうやって手で触ってポロポロ落ちちゃう。ああ、もう出とるね。わかる、見える、うん。もうちょっと水かけるとしてもこうやってガンの先、うん、取って。おお。ああお水やらみたい。ああ、ちょっとちょっとちょっと。そう。はい。普通にやってる。ああ、もうちょっと汚れ取るぐらいのレベルで、うんうんうん、そうですね、もう表面の砂これで取るぐらいしかちょっとできないです。ああ、そういうことね。ハフとトイなんですけど、はい、トイはこれ塩ビで、ハフは木じゃないですか、はい、でなんでまたさっきみたいに強い圧でかけちゃうと、うんうん、あのめくっちゃうんで、なんで離れて、うんうん、普通にこれぐらいの距離から、うんうん、どうするの。すごいですね。まあ、そういう感じ。ちょっと、はい、びっくりする。急にやってから、メンズもね、
多分、はい、やばいっすね。ちょっと待ってここはもう結局行って、はい、であと床です ね、まあ、ねで一番下の段なんですけど、こういうとこに当てちゃうと、はい、せっかく洗っても跳ね返っちゃうんで、はい、なんでまあ縦向きとかにやってあげるといいっすね、はい、なるほど、やってあげるといいっすね、なるほど、ちょっとおいしい、あれでしょ、まあ、洗浄というよりもそうっす、表面感じね、あーなるほど、そうそう、まあ、普通にあ、やばいやばいやばい全然流せずでいいと思うね、はい、大切です、あ、これかわいい、何それねえねえ、はい、いい感じで回転されてる、あ、ちょっと待って、完全に戻ってるでしょ、なんかねえ、なんかねえ、ちょっと途端、いやいや、解説です、解説、ちょっと汚れとるよ、ちょっと汚れてる、汚れが汚れがドッキリでしょ、いやいや、違う違う、なんかおかしいでしょ、いやいや、そんなことないです、解説です、いや、なんかおかしいな、どうなんだ、いやでも全然、はい、ちょっと待って、おいかげんしょに怒るの、すいません、怒るでしょ、さすがに、いや、ドキリです、どういうことですか、ドキリです、ちゃんと喋らせて、ちょっとドッキリでしょ、ドッキリはいいんだけど、はい、どうすんの、これ着替えとか大丈夫ですよ、あったかいんで、あったかいんで、あったかいとかじゃないって、車が携帯もあるんじゃないよ、ちょっともう終わっとるから、ちょっとこれガンとか変えてあげると、ガンとか変えるとこうなっちゃうんだ、はい、結構いい感じのアップが、はい、すいません、やばいよ、ドッキリです、ドッキリ、ドッキリ、社長ドッキリ、本当ドッキリ、ドッキリはもう分かった、はい、分かったから、はい、ちょっと本当に怒るよ、はい、本当ですか、もし怒っとるって、怒るだろ、ドッキリって言わなかった、社長ドッキリですもん、社長ドッキリです、じゃあサウルだよ、マジでちょっとやばいわ、怖いっすよ、怖いっすカメラ回ってないところで何したか分かってるでしょ、顔見たら分かるでしょ、そうですね、カメラ回ってるとこはいい人だからね、うん、ずっと戻ってください、ちょっと僕らはちょっと静かに、まあそれはそう、お前もなんだよ、はい、そうですね、そう、まあまあでもいい動画になったね、あ、いや本当でもなんか、うん、本当によかったっす、スカッとしようね、なんか頭が、うん、大きい声出したからそう、本当にこれいいねつけてほしいね、うん、ぜひ、買ったんでいろいろ、いや俺も、ね、いや俺も買ったんだよ、ね、すごい、もうあれか社会人人生をかけとるか、はい、もう俺からだっとるぐらい知れとるかもしれんけど、はい、まあでも本当に楽しくやってますんで、でも本当にちゃんとお客さんこれ許可取ってやってるからね、うん、あの本当にあの勘違いしないでください、ね、じゃあ正直途中からちょっとドッキリかなっていうのはまあ思ったんだけど、はい、まあこれ消えちゃいかんなみたいな、うん、でも最初ちょこちょこかかってたじゃん、そうですねなんかこいつかかるしあんま謝らしいみたいなちょっとイライラしとったのはやっぱりさ、俺もかけた時にいややばいかなと、もうそこが仕掛けだったんでしょ、ちょこちょこかけていってるとか、そうそう、いやでもやっててなんかやばいかな社長がちょっと待っててって言った時も本当にやばいけどつまらんなと思ってこれで止めたら、これ止めたら社長も裏切れ、社長も殺しちゃう、俺を裏切っとるし俺本当にやめてって言ったじゃん、でも初めて見ましたあんな姿、分かんないけどこれ視聴者どれぐらいカット入れられるか分かんないけど、はい、結構俺かけられとる尺長かったよ、そうですね、はい、あのチャンネル登録と LINE アットで、もうこれからちょっとドッキリとかちゃんとやって、結構面白いネタ資格検証とかね、はい、あの結構やっていこうかな、あの本当技術的なこともやってるね、うん、1級の塗装技能士対、まあ、10年目の選手の3人4人でやってるやつ、あれ2本あるからね、1本あんま見られてないけど、そうですね、仮面の男の方ね、うん、さあさあ始まりましたよ、
あ、やっぱ全然こう合わせるものが全然違いますね。最初からダークホース、ダークホース始まってますよ。あれめちゃくちゃ面白い、朝食でさ面白いですね。めっちゃ面白い。あれ、あれ何で見かったあれもお客さんにも見てほしい、職人さんにも見てほしいな。そうですね、うん、ね、もう本当に結構あの技術的なことの比較検証とか面白いこと結構やってるんで、そんな感じですね。はい、じゃあまた楽しみに、はい、見ててください。はい、またね。ま違う違う違う、はっきりする。ドキじゃあドキリしてんだけど、もうかけてもらっていいですよ。もうもうカメラ回ってるの知ってる。これおまけに使ってもらえるなと思って言ってるでしょ。風邪気味なんですよ。そうなんです。じゃあでも本当に全然かけてもらっていいですよ。全然そんなちょっと1名度上げようとしてきた。1名度上げよう、好感度上げようとして、保険かけとかないと。いや確かにちょっと怖いから、本当に怖いさ。すいませんでした、すいません。お疲れ様です。最後の告知になりますけど、あのステッカーついにできましたんで、告知させていただきます。塗装足場の扉ね、シーリングで合計で確かね250枚か300枚ぐらい作りました。ちょっとなんか端数出てたと思うんですけど、で扉が多分一番多かったかな。チャンネルの、 あの再生回数とかで見てちょっと比率でちょっとジムの方が作ってくれたんで、あのこれ欲しい方は LINE アットを登録して、住所、名前、電話番号かなを、あの送ってください。そこ宛に送るから。で先着順です。もうこれなくなったらもうこれで終わりなんで、あのまたその辺も動画で告知するんですけど、ぜひあのご応募お願いします。シーリングか塗装か扉かね、必ずどっかに貼って、まあ俺はお願いしたいのは車に貼ってほしいね。これかっこよくね、後ろにでもね。それとあのチャンネル登録もあのまあ、できやね、やっぱせっかくこれ送る人だで、やっぱチャンネル登録してあのよく見てほしいなと思いますので、あの、まあ、それは別に強制でもなんでもないけど、あのチャンネル登録してください。待てる。You.